ージャン遊戯王。麻雀遊戯王特別企画、秋の麻雀遊戯会談第2夜ということで、まだまだ厳しい暑さが続く秋を登場した皆さんの会談で涼しくしてもらって乗り切っていこうという企画でございます。さあ本日もですね、早見愛理プロ、関向井美奈プロ、飯森由美子プロ、小宮千尋プロ、そして丸木由美プロに、来ていただいております。よろしくお願いいたします。前回はですね、飯森さんと小宮さんのお話、いただきまして、まあ不思議な話と怖い話と、やっぱ皆さんさすがですね、お持ちなんですね、そういう怖い話、すごいですね。いや、めっちゃ怖かったです。見てる皆さんも冷や汗とかね、かいたと思うんですけど、おそらく今一番汗をかいているのはですね、遅刻して向かっている1時間後に来ます。花垣さんの到着を皆さんお楽しみいただきたいと思います。麻雀遊戯王。さあでは本日もですね、皆さんから会談をね、早速話していただきたいと思うんですが、本日はどなたからお話いただきましょうか。かぶっちゃいました。ごめんなさい、ね、ちょっと病院つながりでいいか。あ、そうか、前回病院ね、あの病院、肺病院だったので、肺病院じゃなく、ちゃんと生きてる病院。生きてる病院。生きてる病院。生病院の話を。生病院。今はもう経営されてる病院の出来事を話そうかなってちょっと思ってます。なるほど。これはじゃあまずは関向井さんから、ね、どうぞ。看護師の免許もお持ち。はい、そうですね、はい、そういったところからちょっとリアルなお話が聞けるのではないかということで、はい、よろしくお願いいたします。これはですね、はい、私が看護師になって1年目ぐらいの時に私自身に起こった話で、夜勤が始まるんですけど、3ヶ月ごとぐらいに新人さんからのこう教えを先輩から受けて夜勤に入っていくっていうスタンスで行くんですけど、その新人の教えてもらってた時に、夜勤の前に個室で亡くなった患者さんがいて、でその時に体をきれいにしたりとかメイクをしてあげたりとかっていうのも看護師の仕事なんですよ。恋愛室に連れてくまでとか家族に会わせるまでっていうのが看護師の仕事としてあって、その処置をしたことがなくってさせてもらったんです。それはそこで終わってて、整形病棟なのであまり亡くなる患者さんっていなくって、初めてのことだったので、まあ緊張しながらこうやってこうやってって教えられながらやって、患者さんを送り出してみたいな感じのことを、その夜勤が始まる1週間2週間ぐらい前に行って、じゃああなたも夜勤の業務を先輩と一緒にやりましょうっていう話になって、先輩と 2,3 回夜勤を行いました。ある時に先輩と夜勤をしてた時に必ず休憩が設けられていて、1時から3時まで、あと2時から4時までっていう休憩がこう先輩とずれて仮眠を取るっていうことがあって、でどっち先に取る、どっちの部屋で取る、まあ整形の患者さんなんでナースコールをしてくる人がまずめったになくって、休んでてもまあどっちかが起きてれば駆けつけられるっていうことになって、休憩室っていう食事を取るところで休む、そこにソファーベッドがあってそこで休むか、その隣に診察室があって、カーテンとあと廊下側にドアがあって、そこって、診察台があって、患者さん側の大部屋の方からは仕切られてる。でカーテンの方は、まあ、休憩室に続くのでナースステーション内にあって先輩しか通らないっていうところで、どっちで休みますかってなった時に、あ、じゃあ先輩あのソファーで寝ていいですよって言って、私診察室で寝ますっていう話をして、じゃあ仮眠取ろうかっていうことになって、診察台に乗って壁を向いて寝てたんですよ。壁を向いて寝てた。それでそしたら廊下を歩く音が聞こえる。まあ廊下に接してるから、それはね、患者さんがトイレに行ったりとかするんで歩く音は聞こえるんですけど、あの近づいてくる音がする。でスリッパではなくて革靴の音がする。
革靴の音が近づいてきて、あれなんでだろうって不思議に思いながらうとうとってしてた。そしたらそのドアではなくてカーテンがサッて開いた音がする。シャッて音がして、あれと思って、じゃあ先輩が何かあって起こしに来たのかなって思って、チラッと壁を向いてたのをチラッと見たら、ここに、うわめっちゃいいやつだった。男の人の顎が乗ってて、うわってなって、それであって固まったまんま、もうこっちには向けなくて、また壁、私は知りませんみたいな感じで壁を向いてて、しばらくしてスーって見たら、診察台のここに革靴が2足、うん、私のじゃなくって誰かの足なのかわかんない革靴が見えて、まだいると思ってずっと壁を向いて、それでしばらくしてもうそろそろ大丈夫かなって思って振ってみたら、カーテンを閉め切ってたのにカーテンがやっぱり開いてて、あれ開いてると思って、でもう怖くって寝てられないからと思って、隣にいる休憩室の先輩をちょっとって、すいません先輩って言って、今私のことを起こしにカーテン開けて呼びましたって言ったら、してないよそんなこと、どうしたのって言われて、え、あれは何だったんだろうっていう体験をして、でその朝の申し送りの時に市長さんっていう看護師の偉い人に、私もう夜勤できませんって言ったら、なんかいやそんなこと言わないで、きっと多分個室で亡くなった人がありがとうって挨拶しに来てくれたのよっていう話で、うやむやにされてその子も夜勤をしてるっていう悲しい怖いことがあって、でそれ以来私夜勤で仮眠はしなくなったんですね。で家でも壁を向いて寝ることはできなくなりました。怖いですね、すごい振り向いた時が怖くって、あまりにも衝撃的で、本当あれはねすっごい体験でした。それは怖い、怖いめっちゃ怖い、はい、はい、お礼を言うにしても距離近いです。いや近すぎる。病院はいろいろあるんですね。ありますね。いやー、やっぱりリアルですね。もう超体験させられちゃいました。ごめんなさい。ゆうぎょうさんもね、今日から夜勤はできないと思います。そうですね。さっきあの本番前にちょっとこういうのやってほしいって言われて、あ、もう全然やるよやるよって、そんなオチがあった。マジ怖かった。怖がらその時から始まってたんですね。始まってましたね。今日熱いなってきました。ありがとうございます。はい。さあではね、先ほど、ね、手を挙げて早見さんに、はい、その流れでいきましょうか。全然病院は関係なくなっちゃうんですけど、はい、で私もこれ自分が体験した話でして、はい、だから特にオチがないというか、何だったか、なるほど、ね、まあ、でもそうですよね、体験談ってね、別にオチとかないですから。オチないし、ただの不思議な話なのか、私はすごい怖かったんですけど、まあ、私の趣味で、同人誌書いてるんですよ。で漫画描くのがめちゃくちゃ好きなので、仕事終わった後に、まあ、家帰ってきて、まあ、漫画描いて、それが結構もう本当深夜の2時とか3時とか4時とか朝方まで及ぶことが結構あるんですけど、やっぱり夏コミとかの原稿だったから、今から1ヶ月前ぐらいの時期ぐらいに、まあ、書いてた、今年じゃないですよ、もう何年も前のお話なんですけど、で深夜の、まあ、多分2時とか3時とかぐらいだったと思うんですけど、私その漫画描いてる時に BGM としてホラーゲーム好きって言ってたので、ホラーゲームの動画の実況動画みたいなのをよく BGM として流してるんですよ。その時もサイレンという私がとても好きなワホラーのゲームの実況動画を流してたんですよ。でそのサイレンっていうゲームは、まあ、人間が死んじゃった後にちょっと半ゾンビみたいな風になって、で半ゾンビみたいな時はちょっとその生前の時の人間の行動を起こすんですよね。その習慣的なもので起こして、でだからドア開けたりとか、なんか料理作る動作をしたりとかっていうことをゾンビがやってるような感じなんです。あの片田舎の昔のちょっと町みたいなところでっていうのを見てたんですよ。
でその徘徊してる死人がだからドア開けて入ってきたりとか、見つかると殺されるんですけどっていうものを見てたんですね。その漫画を描いている時に流してたんですけど、リアルの家の方、私の本当の家の方で深夜の2時とか3時なのにチャイムが鳴ったんですピンポンって。だ最初自分の家が鳴ったんじゃなくて死人が勝手に鳴ったんですゲームの中のゲームの中のことかと思ってしばらく無視してたんですけど、しかも書いてるからちゃんとこう見てるわけじゃないんですよね、うんうん、ピンポンって鳴ったのもゲームの音だと思ってしばらく無視してたんですよ。また鳴って、あ、これ私の家だと思ってゲームじゃないみたいな。でもこんな時間に人が来ることなんてまずないですよ。本当10年前ぐらいだからウーバーとかもないし、もう来ることが、まあ、ありえないんですけど、いや怖いなと思ってどうしようか迷ったんですけど、まあ無視することにしたんですよ開けることもしたくないし、私の友達だったら絶対私の携帯かなんかに絶対連絡が来るはずだから、鹿としてちょっと怖いけどヘッドホンとかつけて猫ちゃん抱っこして書いて書いてたんですよ。でもやっぱりチャイムが何回か続いたからちょっと怖いじゃないですか。気持ち悪いなって思ってたら、あのドアのところに郵便受けみたいなのを入れる場所ってあるじゃないですか、それがカタンってなる音がしたんですよ。でも囲われてるから家の中の様子は見られないようにはなってるんですけど、それがなんか開く音がして、でいよいよ怖くなって、一旦覗き穴で見るやつ見ようかなと思ってこうやって覗いたんですけど、真っ暗で何も見えないんですよ。でも普段覗き穴ね、覗く時って暗くてもその外のなんか手すりとか階段とかが見えるはずなのに何も見えなくて、だから誰かこうやってるのか、でサイレンやって見てたのと、あと原稿の疲れで一瞬死人来たのかと思って死人現れて来たと思ってやだやだと思って怖いけど、でもいやよく考えたら全然人間の方がちょっと怖いじゃんって思ったから、とりあえず近所に住んでる友達に電話しようとしたんですけど、全然もう夜だから繋がらないし、まあ、多分寝てるから警察に電話しようか迷ったんですけど、本当になんか行ったのを確認してから しないと迷惑かなとかいろいろ考えちゃって、結局ちょっと迷ってるうちにピンポンもカタンもなくなったし、でまたこうやって覗いたらまた手すり見えたんですよ。真っ暗じゃなかったんですよ。真っ暗じゃなかったんで、結局何だったんだろうと思って自分の作業にちょっと戻って寝たんですけど、その後にやっぱり友達が気持ち悪いからそれストーカーかもしれないし警察に相談した方がいいっていう話になって、一応警察に電話して近くの交番の警察署の人に来てもらったんですよ。で事件性がないから被害届とかは出せなかったんですけど、その日雨が降ってたんですよ。台風みたいな、台風まで行かないけど雨が降ってたんですけど、いなくなって死因と し始めて 2,3 時間経った後に出てもなんか雨もなんかその足跡乾いてるんだか分かんないけどないし、なんか人が来た形跡とかがあんまり分からなくて警察もあんまり取り合ってくれなかったんですけど、私が疲れて見た幻覚の体験だったのか本当分からなくて、それの日だけ1回だけ、私ストーカーの被害とか1回もあったことないし、なんかそういう心当たりがある人も一人もいないところ、間違えて上がってくることもないんですよ。私の家ってその階に1回しかないので、1回しかないので入ることもないだろうし、カタンが怖すぎて覗き穴のカタンが怖すぎて、ピンポンだけならまだしもカタンが怖すぎて、ちょっと深夜はホラー実況動画を見ることを最近やりました。シビト来ちゃうシビト来ちゃうなと思ってあれシビトが来たんだと思ってるんで飛び込んでしまった飛び込んでしまった VR のような体験が起こってスリリングでしたね。いやありがとうございます、はい、怖いですね。その覗き穴覗いた時に真っ暗だったっていうのが嫌ですね。そうなんですよ。指だったらいいんですけど目だったら目がですね、そうなんかよく覗けたなってちょっと思いました。確かに確かにすごいなと思って見る人の方が多分怖い気がする、まあ、害がありますからね多分ね手くわしたらね、うん、マジで本当
それだけで。ちなみにその時はどの内容書いてたんですか？BP の L の怖いそれが一番怖い男性の中には怖いいやでもやっぱちょっと実体験ってのはリアルですね。そうなんですよね、はい、ということでお時間来てしまいまして、本日第2夜はですね、実体験をメインにした対談でございました。さあ第3夜はですね、どんなお話が出てくるのか引き続きお楽しみいただきたいと思います。さあ皆さん、ね、面白かった、あとね、お話怖かったというねことがありましたら、コメント書いていただいたり、はい、高評価、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた第3夜でお会いいたしましょう。またねー。